모두가 집으로 돌아간 시간, 이 학교의 학생인 키류 아유미는 옥상에서 하늘을 쳐다보고 있었습니다. 슬픈 눈을 하고 있던 그녀는 석양을 바라보다 결국 아래로 몸을 던져버리죠.私の名前は一条瑞希。自殺したのはクラスメートの桐生あゆみさんでした。よほど思い詰めたわけがあったのでしょう。 아유미의 장례식이 끝난 다음날 학교에 온 미츠키는 친구로부터 이상한 이야기를 듣게 되는데, 그것은 바로 아유미가 쓴 유서에 대한 것이었습니다. 聞きたい？どんなの？桐生さんの遺書にはこう書かれていたんだって。私をいじめていじめ抜いた M へ、私はあなたを絶対許さない。呪ってやる。死んで霊魂になってたたってやる。人をいじめた恨みがどれだけ恐ろしいか思い知らせてやる。ねえ、桐生さんをいじめてた M って誰かしら？気にならない？三宅さん、村田さん、森本さんも M だわ。でも名字とも限らないわよね。名前だとするとマチコでしょ。まさみに緑にむつみ。ああ、水木、あんたも M じゃない。本当だわ。ちょっと待ってよ。私は無実よ。桐生さんとはあまり話したこともないし。水木、本当のことを言っちゃいなさい。呪われちゃうぞ。やったー。あなたたち不謹慎よ。マスオさん、桐生さんのお葬式の翌日だっていうのに、どういう神経してんの？ごめんなさい。ねえマスオさん、あなたは M って誰のことだと思う？そんな噂をするのはやめなさい。疑われる人が迷惑するだけじゃない。呪うとかたたるとか、この科学時代にそんなものがあるわけないでしょ。バカバカしい。だいたい先生が来るまでは各自自習しているって決まりでしょ。あ、聞けない。キリレイ、おはようございます。おはよ着席。マスオさんって確か名前はみすずよ。イニシャルは MM じゃない？マスオみすずさんはクラス委員で学年の風紀委員もこなす秀才なのです。この時は確かに彼女の言う通りだと思っていたのですが、しかししばらくして奇妙なことが起こり始めたのでした。 학생들이 모두 시험에 집중하고 있던 사이 문제를 풀 수 없어 답답했던 미츠키는 갑자기 칠판에 어떤 글자가 나타난 것을 보게 됩니다. Mの文字が。 하지만 그것은 그녀 외에는 아무도 눈치채지 못한 것 같았죠. 誰も気づかないのかしら。私じゃない。M は私じゃないわ。なんだあれは。あれは M の字よ。バカバカしい。誰かのいたずらよ。テストができないものだから嫌がらせしたんだわ。違うわ。一人でに文字が浮かび上がってきたのよ。水木さん、あなたがやったのね。ひどい。私席から離れていないわ。じゃあ誰が？ほらやめんかお前たち。みんなもくだらんこと言っとらんでテストを続けなさい。 그렇게 선생님이 모두를 조용히 시키던 그때 아유미의 자리에 있던 화분이 저절로 움직이기 시작했습니다. 학생들은 지진이 일어난 줄 알고 당황했지만 화분 이외의 것들은 전혀 흔들리지 않았죠. なんなのこれ。まさか桐生さんの霊じゃ。ああいうのをポルターガイスト現象って言うんだって。私誰かがいたずらしてるのかと思ったわ。桐生さんは M さんに復讐するつもりなんじゃない？不愉快だわ。もうその話はやめてちょうだい。あんたたちのせいで先生からも注意されたんですからね。怖い。100点満点間違いなしだったテストが潰れて虫の居所が悪いのよ。さっさと掃除を終えて帰ったら。行ってきます。みすず、忘れ物はないの？今日は家庭教師の先生が来る日ですからね。寄り道しないで帰ってくるのよ。分かってるわよ。小学生であるまいし、いちいちうるさいわね。 사실 반장인 미스즈는 학업 때문에 많은 스트레스를 받고 있었습니다. 공부만 강요하는 어머니, 그리고 반장이자 징계위 위원인 자신에게 주변 사람들이 거는 기대가 굉장했기 때문이었죠.
그런데 잠시 후 교실에 도착한 미스즈는 혼란에 가득 찬 친구들을 발견하게 됩니다. 誰の仕業？来たら書いてあったんだよ。悪質ないたずらだわ。おはよう。また M よ。あなたたちの仕業じゃないの？確か昨日掃除当番だったでしょ。違うわよ。私たちじゃないわ。そんなムキになることないでしょ。そうよ。桐生さんの霊が犯人に警告してるのよ。そうよ。あなたたちそれ以上騒ぎ立てると風紀委員会で問題にするわよ。そんな。いいわよ。問題にでも何でもしなさいよ。でもこの事件は M の正体がわかるまで終わらないんじゃない？ 잠시 후 수업이 시작되자 미즈키는 이번엔 어떤 방울 소리를 듣게 됩니다. 하지만 또다시 미즈키 외에는 아무도 그 소리를 못 듣고 있었는데 갑자기 미스즈가 일어나더니 짜증을 내기 시작하죠. 誰？さっきから鈴を鳴らしてるのは。どうしたマスオ？誰かが鈴を鳴らしてるんです。私よ。誰なの？誰の仕業？私をいじめ抜いた M。許さない。聞こえるわ。桐生さんの声だわ。いや私をいじめ抜いた M。許さない。でもなんで鈴の音が。まさか。 모든 수업이 끝나고 집으로 돌아가던 미즈키는 간발의 차로 버스를 놓쳐버립니다. 그런데 거기 서 있던 메이코라는 학생이 미즈키에게 말을 걸어오죠. ちょっとお話ししたいことがあるの。寄り道していかない？3年 C 組月影芽衣子、普通の高校生よ。ごめんなさい。最近うちのクラスで妙なことが続いたもんで。桐生さんの霊が出るって噂、本当のようね。3年生にも伝わっちゃってるんですか？この手の噂は学園中すぐに広まるわ。でもなんで私に声をかけたんですか？自分で気づかない？見たところ高専学園でも相当強い霊感を持っているわ。でも今まで幽霊も見たことないし。そうね、今まではね。黒板に文字が浮かび上がった時も鈴が聞こえた時も、水木さん、あなたが最初に気がついたんじゃない？私の祖母霊媒師をやっていたの。何かわからないことがあったら私に聞いて。役に立つかもしれないわ。呪いなんて本当にあるんですか？あるわ。呪いとは人間の念よ。悪いことをすればその相手から恨まれる。その念はとても強いから怨念を買って病気になったり死んでしまった人もいるの。 M さんに忠告してあげないと危険かも。呪うとかたたるとか、この科学時代にそんなものがあるわけないでしょ。まさか。心当たりがあるのね。会いに行きましょう。まだ学校かも。風紀委員だから。戻りましょう、学校へ。待ってください。 그 시각 징계의 위원인 미스즈는 늦은 시간까지 선생님들을 도와 일을 하고 있었습니다. 失礼します。 그렇게 일을 마치고 가방을 챙기기 위해 교실로 돌아온 미스즈는 캄캄한 교실 구석에 누군가 서 있는 걸 보게 되죠. どうかしてるわね。誰かのいたずらよ。こんなことでビクビクしてるから幻影とか見えたりするのよ。誰なの？見なさい。これが犯人だわ。霊魂なんてあるはずないじゃない。 그런데 그때 갑자기 교실에 불이 꺼지고 미스즈는 놀라운 것을 목격하게 됩니다. 黒板が。みすずさん。みすずさん。あ、海さん。私をいじめたの。あなたよ。 사실 키류 아유미를 괴롭혀 자살에 이르게 만든 사람은 바로 미스즈였습니다.
그녀는 아유미에게 청소 당번을 대신 맡기거나 같은 수업의 교과서를 마음대로 빌려가기도 했고 위원회 학생들의 과제를 모두 그녀에게 떠넘기기까지 했습니다. 아유미는 선생님께 이 사실을 모두 이야기했지만 그걸 알게 된 미스즈는 더욱더 그녀를 괴롭혔죠. 誰がやったんだ？あ？これはお前たちのクラスのボールだろう。名乗り出るまで今日は許さんからな。あゆみさんです。そうやって嫌なことや失敗したことは全て私に押し付け、あなたはいつも優等生。そんな違うとでも言うの？ごめんなさい、ごめんなさい、あゆみさん。その上自分の不満を解消するために私を無茶にして絶対許せない。呪って呪って呪い殺してやるわ。許してお願い、あゆみさん助けて。許して許してあゆみさん。その通りよ。明日みんなの前で桐生あゆみをいじめ殺したのは自分だと告白しなさい。そうすれば許してあげる。そんな、あなたにそれができる？それが私のできるあなたへの復讐よ。そんなことできないわ。やるのよ。マスオさんだわ。マスオさん、すごいバカ力。月影先輩、大丈夫ですか？ちょっと足をひねったみたい。それよりあの子を落ち着かせないと。あのマスオさんが。 학교를 빠져나간 미스즈는 재빨리 집으로 향했습니다. 하지만 그녀에게선 여전히 반성의 기미가 보이지 않았죠. みんなの前であゆみさんをいじめたのは私だなんてとても言えない。 곧 집에 돌아와 침대에 누운 그녀는 학교에 가지 않을 거라고 다짐했지만 아유미의 유령에게서 벗어날 수는 없었습니다. しばらく学校を休もう。そうはさせないわよ。学校へ行くのよ。行きなさい。いやー、私だけが悪いんじゃないわ。私だって毎日お母さんに勉強勉強っていじめられて。そう、あなたのせいじゃないというのね。自分の母親のせいだと。そうよ。だったら母親も同罪だわ。マスオさんの家はもう手のつけようがない状態でした。でも不思議なことに隣の家には全く被害が出なかったのです。マスオさんは全身大やけどの重傷でしたが、なんとか一命だけは取り留めたそうです。月影さんが言っていた通り、この世には呪いがあるのでしょうか。どうした一条？それ以降、桐生さんの霊魂は二度と現れることはありませんでした。もしあなたの学校の黒板に何か浮かび上がったら、それは코센 고등학교 1학년인 미즈키는 학교를 마치고 친구들과 집으로 가던 중 과학실 앞을 지나가게 됩니다. 문이 열려있는 걸 본 그들은 천천히 안으로 들어가는데 아무도 없는 과학실 안에선 굉장히 음침한 기운이 뿜어져 나왔죠. いつ入ってもカビのような匂いがするのね。 그런데 그때 갑자기 준비실에서 어떤 소리가 들려옵니다. 誰かいるのかしら。誰かいるの？もうそっちがそのつもりなら。みずき、なんで私が？あんたこういうの好きじゃない。驚いたろ。やっと成功。 그렇게 친구들과 함께 패스트푸드점으로 향한 미즈키는 한 친구로부터 과학실에 있는 손목에 대한 이야기를 듣게 됩니다. ホルマリン漬けした人間の手首。人間の？それも女の子の手首なんだって。
지금으로부터 10년 전 무언가 고민에 빠져있던 한 학생이 그 누구에게도 고민을 털어놓지 않은 채 기차에 뛰어들어 스스로 목숨을 끊은 일이 있었다고 합니다. 심각하게 훼손된 그녀의 사체는 수많은 조각으로 나뉘었는데 수습하는 과정에서 단 하나, 오른쪽 손목만이 발견되지 않았다고 하죠. 그리고 그 사건 이후 코센 고등학교에 어떤 소문이 하나 돌게 되는데 교내에서 음침하기로 유명했던 과학 선생이 몰래 그 여성의 손목을 가져와 포르말린을 써서 보관하고 있다는 것이었습니다. 집으로 돌아온 미즈키는 친구가 말해준 소문의 진실이 궁금해졌습니다. 그래서 다음날 그녀는 곧장 과학실로 가서 손목을 찾기 시작했죠. この教室に人間の手首の標本だなんてあるわけないわ。やめてっと。 그런데 그때 누군가가 미즈키에게 말을 걸어옵니다. あなたいつの間に。さっきからずっと。私1年 C 組日暮京子。あなたも噂を聞いてきたのね。でも手首なんてどこにもないわ。絶対あるはずよ。なぜ手首を探す必要が。わけは言えない。でもどうしても探さなくては。お願い、探すのを手伝ってくれない？このことは絶対に秘密。もし誰かに話したら許さない。許さないって失礼ね。人に物を頼むのにそんな言い方はないでしょ。ごめんなさい。お願い、秘密にしてちょうだい。わかったけど。おそらく手首は持ち出し禁止の鍵のかかった戸棚に入ってると思うの。あれかしら。戸棚の鍵を手に入れてちょうだい。でもどこに鍵があるのか。あら、あの子どこへ。お願い。 수업을 마친 뒤 미즈키는 선배인 치키카게 메이코와 만나 과학실에 있던 여성에 대해 이야기를 합니다. 그녀가 알아본 결과 과학실에서 만났던 히구레 쿄코가 바로 기차에 뛰어들어 죽은 여성이었죠. そういう怪しげなことに深入りしない方がいいわ。バカバカしい。やめたっと。そうはさせない。あなたはさっき協力してくれると約束したでしょ。ちょっと待ちなさいよ。そんな偉そうなこと言わないで。1年 C 組にはあんたみたいな子はいないのよ。嘘言って、一体あなた誰なの？何の説明もせずに協力しろなんて失礼なんだから。私は嘘なんか言ってない。絶対戸棚の鍵を手に入れて。逃げて。ただいま。変な子に関わっちゃったな。あなた、逃げよったってそうはさせない。約束した以上必ずやってもらうわ。開かない。その上逃げるなんて。許して、ごめんなさい。戸棚の鍵を手に入れて。分かった。やります。 그날 밤 결국 미즈키는 몰래 학교 안으로 들어갑니다. 순찰 중인 경비 아저씨를 피해 과학실 앞까지 간 그녀는 천천히 문을 열어보지만 이상한 낌새를 눈치챈 경비 아저씨가 급히 그쪽으로 달려오죠. 誰だ。こら、そこにいるのは誰だ。誰だ。なんだ、一年の一条くんじゃないか。警備員のおじさん。一体何をしているんだ、こんな夜中に。そこは持ち出し現金の。すいません。実はこの中に手首の標本が入っていて、どうしてもそれを出してくれって頼まれているんです。なんだって、
誰がそんなバカなことを。一年 C 組の日暮京子って言ってるんですが。一年 C 組の日暮京子。なんで君が知ってるんだ。本人が言ったんです。また出たのか。おじさん、何か知ってるんですね。教えてください。本当に手首の標本なんてあるんですか？私は知らない。何にも知らない。知らないんだよ。嘘をつかないで。あなたは知っているはずです。教えなさい。おじさん、しっかりして。ねえ、おじさん。この人はダメ。何も教えてくれない。今まで何度も頼んだのに知らないと言い張るばかり。さあ、開けてちょうだい。私の手では鍵が開けられないから。この人のポケットに合鍵があるはずよ。鍵を。 그렇게 경비 아저씨의 몸을 뒤진 미즈키는 열쇠 꾸러미를 찾아냈고 열쇠를 하나하나 맞춰보기 시작했습니다. 早く。 그리고 잠시 후 마침내 맞는 열쇠가 나오자 미즈키는 떨리는 손으로 천천히 문을 열었죠. あった。本当にあった。あった。これ。あった。とうとう私の手が。違う。これは私の手じゃない。これは私の手はどこ？なぜない。この中に私の手首があるというのはただの噂だったの。私の手はどこにあるの？朝、月影さんが不安を感じて駆けつけると、私と警備員さんが気絶して倒れていたそうです。ああ、今回はどうなっちゃったの？気をつけないと。あなたは霊に取りつかれやすい性格なんだから。で、あったの？うん、ヤモリの標本だったわ。本当は手首の標本なんてなかったのよ。警備員さんは実際に何度か京子さんの霊に出会っていたそうよ。それで成仏するようにって時々事故現場に花を添えていたんですって。死んだ後、日暮京子さんの幽体は右手がないのに気づき、必死で自分の手首を探していた。そんな時、理科実験室の戸棚にあるという噂を聞いて。私の手首はどこにあるの？私の